こんにちは、わしみです。今日は砂糖式リンパケア3つの基本、四時菌は屈菌についてお話しさせていただきます。砂糖式リンパケアでは、砂糖式イコール理論というぐらい、理論がものすごく重要になっています。砂糖式リンパケアの3つの基本の理論として、体は空で構成されている、四時菌は屈菌、筋肉を緩めるがあります。今日はそのうちの一つ、四時菌は屈菌についてお話ししていきたいと思います。まず、人間の体は骨で支えられているのではなく、筋肉で体を支えています。脊柱起立筋などの後ろ側の筋肉、心筋が引っ張っているのではなくて、大胸筋などの前の筋肉、屈筋が支えているのです。猫背などの姿勢が悪いとき、よく言われるのが、背筋を張りなさいのように、背中に力を入れるようにします。しかし、背筋は張ってはいけないのです。姿勢が悪くなるのは、屈筋が緊張し、前に引っ張っている状態です。背筋を張りなさいでは、その前に倒れているものをまっすぐにしようとして、心筋が後ろに引っ張ります。すると前と後ろで引っ張り合いの力は真下に抜けてしまって、体全体に下向きの力がかかってしまいます。この下向きにかかる力は体全体に負担がかかり、背骨が曲がったりずれたり、背骨と背骨の間が狭くなったりなどのいろんな症状が出る場合があります。人間の体は心筋が引っ張って立っているのではなく、屈筋ですね。屈筋が支えているのです。屈筋が前から支えると、下向きの力がなくなり、体の負担はなくなります。屈筋が膨らみ、前から支えることで、体は空を構成し、安定して立つことができます。四時筋である屈筋は、舌骨上筋群、舌骨下筋群、大胸筋、大腰筋、ハムストリングス、腓腹筋の6つがあります。他の基本の理論、体は空で構成されている、筋肉を緩めるについても別の動画で解説しています。もっと詳しく知りたいという方、興味をお持ちの方は砂糖式で検索してみてください。以上です。ありがとうございました。